青い彼岸花。青い彼岸花とは、青い彼岸花の正体は鬼の始祖鬼仏銀山を太陽の下でもあり完全な存在にする平安時代の医者が使った薬の唯一の材料なんです。つまり鬼が人間に戻れるかもな薬が作れるんです。かのこさんもこれで作った薬を飲めば猫から人間になれるのかな。実はこの花はアガパンサス和名紫君子蘭です。青い彼岸花じゃなかったね。残念。